色切れて泣けないよ。見ら見れたら振り返ってもどこも知らん顔。薄ららららエクスプロージョン。キラキって困り顔。店暴て吊るしてばっか。どこも迷っちゃうよ。インドドットライカッタジン。見つかっちゃったら負けさ。どこにも逃げらんない。リプライしてよ。今日より近づけたら南窓の鍵を開けて外にいても君を見てる。耳の面会止まらないよ。きっと見つめられたらこうドキ爆発のね。両目にギュッと抱きしめるよ。見つけとえる前に僕にだってそんな子リセットしてよ。黄色い時間が過ぎたら短めの約束をしよう。どこにいても君を見てる。リスクなんて信じないよ。きっと見つめ合えたらですドキュメント感じて Miss You ルートで迎えに行くよ。Ich will spielen! Was? Ah, 楽しそうにしよって。こんなお祭り破壊してやるぞ。武蔵小次郎、銀河をかけるロケット団の2人にはホワイトホール白い役者が待ってるぜ。Ich will alle Tage mitspielen! Starte das verdammte Spiel! Ich will spielen! Was?
それこの間も言ってたじゃないですか。おはやっほー、私小枝。単純に行くぜ。まさか信じてもらえるなんて。ちょっと広めたい気もするけど、まあいっか。実はデュエルチャームを探す相談してると思ったらかまぼこ屋さんの話してたとはね。そんなことはどうでもよろしくてよ。それよりここへ来た本当の目的はムキー。ママなんて知らない。またいつかお前たちを倒しに来ろ。いつか。